おはようございます。ボス&クイーンのボスくんです。今日はね、おはようございますと言いながらも、見てください、お外は真っ暗です。夜中ね、ボスくんクイーンちゃん、ちょっと雨が上がったので、お散歩、撮影してみました。ちなみに、今ね、玄関でボスくんクイーンちゃんお散歩前撮影しているんですが、お散歩に行くと、ほぼ見えません。もうね、パパトークだけになってしまうかと思うんですが、いつもね、山道散歩しているんですが、ちょっとね、撮影のために団地の方まで、歩いていったので、ところどころね、街灯のあるところ、ボスくんクイーンちゃんね、映ります。もうね、まるでね、忍者のようなスパイのようなね、もうね、黒いね、大きな鍵が2つね、ひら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 とね、歩いています。もうひらひらというかね、もうのしのしです。のしのしね、ドスンドスン歩いているんですが、よかったら最後まで、お楽しみください。ちなみにね、まあね、黒いワンちゃん、写真写り悪いねとかね、目がどこにあるのとかね、よく言われるんですが、黒いワンちゃんはね、冬雪が降った時にね、真っ白な雪の中ボスコンくんちゃんいるとね、すっごく目立ちます。逆にね、グレートピレニーズなんかは、普段ね、黒いところでも、薄暗いところでもね、すごく目立つんですが、雪が降った時はね、逆にね、全く見えないあるあるです。じゃあね、早速ボスコンくんちゃんね、軽くブラッシングして、お散歩行きたいなと思います。ちなみにボスコンくんちゃん、夜ご飯前です。ご飯食べてからのお散歩はあまりね、体に良くないので、いつもご飯前に、お散歩に行って、帰ってきてからね、ご飯あげています。ボスくんね、やっぱり気が絡まります。もうね、今の時期雨が降ったり止んだり、もうね、しょっちゅうです。というかね、ほぼ毎日ね、降ったり止んだり、特にね、山が近いっていうのはね、関係あるのかな。じゃあね、ボスコンくんちゃん、お散歩行ってみたいなと思います。どうですか？もうね、ここからはね、もうずっとこんな感じのね、動画が続きます。今ね、お家の電気、そしてね、街灯があるので、クイーンちゃんね、映っています。ところどころね、カットしてね、ボスコンクイーンちゃん映りやすいところでね、動画再開しているんですが、それでもね、やっぱり薄暗いです。さすがね、まあね、iPhone、11、Pro Max、とてもね、画質がいいです。で、暗いところでもね、しっかりね、電気を拾ってね、映してくれるんですが、撮影していて分かったことがあります。光のあるところをね、映すとすっごくね、周りもね、明るく撮影できるんですが、暗いところだとね、電気をね、こう、集められないのか、仕組みは分かりませんが、真っ暗です。それでもね、やっぱりね、iPhone11、ProMax、すごいなと思います。真っ暗なね、道でもね、こうやってね、周りを照らしてくれます。そしてね、今ね、クイーンちゃんが映っています。見えるでしょうか？クイーンちゃんがいます。全く見えないかと思います。もうね、ほんとパパトークになってます。まあね、忍者、結構ね、ボスくん、クイーンちゃん、海外の方も動画見てくださっています。忍者という言葉にね、きっとね、反応してるんじゃないでしょうか。海外の方はね、忍者大好きです。ジャパニーズ忍者、大好きなので、もうね、忍者、忍者、忍者というとね、多分ね、動画見ながら、何のこっちゃわからないけど、忍者がいるのかなと思ってるのかな、どうなんでしょう。まあね、日本の方、忍者忍者と言ってもね、何が忍者やねんと、ボスコンクイーンちゃんやんけとね、いうことなんですが、今ね、ボスコンが映っています。ただね、ちょっとね、ボスコン映ってるかどうかね、確認できませんよね、真っ暗すぎて。あ、見えました、ボスコンやってきました。ほんとね、暗闇から、急にね、こう明るいところに出てくるとね、大きな黒い塊がのしのし歩いているんですが、結構ね、夜中でもお散歩されている方がいます。特にね、パパなんか、まあね、夜起きてることが多いんですが、まあね、1時から4時ぐらい、夜中の1時から4時ぐらいね、ボスコンくんちゃんのお散歩行くこともあります。そんな時ね、結構ね、主婦の方とか、お散歩されています。多分ね、ダイエットだと思うんですが、やっぱりね、日中ね、周りの目を気にしてね、恥ずかしいんだと思います。夜ね、お散歩されている方、本当多いです。特にね、主婦の方、夜中ね、
もうね一生懸命ね、歩いてる方、ランニングされてる方いるんですが、まあね、パパもボスコンくんちゃんとね、夜中散歩して、ロングリード、ロングリードといってもね2メートルのロングリードなんですが、持ちながらね、まあね広々とお散歩しています。そんな時ねランニングを散歩されている方ねパパばっかり見ます。で急にねボスコンくんちゃん来るとね、結構ねびっくりされることがね、多々あります。やっぱりね、急にねボスコンこんなね大きなねワンちゃん出てきたらね、犬かどうかわからないね、もうね考えてる暇なくびっくりするんだと思います。さあボスコンクイーンちゃん見てください。人んちの前で止まっています。もうね明るいところを見ています。なんか匂いがするのかな。パパもねちょっとね気づいたんですが、夜中ね多分ね、何か作っているのかな。夜食の匂いがします。もうねボスコンクイーンちゃんとねそしてね、パパ夜中ねうろちょろしていたら不審者です。もうね通報されそうで怖いです。ただねお散歩しているだけです。ボスくんくんちゃんね特にボスくん美味しい匂いがするとね、人んちの前でね止まってしまいます。もうね知らない人見たら不審者です。多分ねボスくんが人間だとね本当ね不審者になってしまうかと思いますが、かわいいかわいいニューファンドランドのボスくん、そしてね、まあね、蜂に刺されて、蜂じゃないわ、マムシに噛まれて、もうねすぐに回復したクイーンちゃん、もうねびっくりします。もうねあのあと、マムシに噛まれてからね、2日目にはもうね、すっごく元気になっていて、そしてね、クイーンちゃんも今ではね、今までと変わらないように元気いっぱいです。さあクイーンちゃんボス君テクテクパパの影も映っています。まあね今日はねこんな感じでね、まあねほぼパパトーク、そしてね暗闇から時々ね、ひょっこりはんしてくれるボスコンくんちゃん動画ですが、まあね久しぶりの夜の動画ということで初めて見られた方も多いんじゃないでしょうか。またよかったら、皆様のお散歩動画も、パパ楽しみにしていますので、動画投稿よろしくお願いします。じゃあね、今日はこの辺でそろそろね、BGM とよかったら最後までどうぞ。はい、どうでしたでしょうか。久しぶりにね、夜の、ボスコンくんちゃん動画だったんですが、初めて見られた方、もうね真っ暗すぎてね全然見えなかったかと思います。ただね、これがね、黒いワンちゃん、そしてね、ボスコンくんちゃんです。またね黒いワンちゃんでも小さいとね多分ねボスコンくんちゃんよりね目立たないかと思います。もしね、黒くて小さいワンちゃん飼われている方いたら、ぜひね、夜のお散歩動画、見てみたいのでよろしくお願いします。じゃあね、今日も元気いっぱい素敵ないい一日を。